まず最初にこちらの宝箱を開けちゃいましょうね。よし、久々ですね、こちらのボックスガチャを開けていきましょう。こちら50回開けると必ず次の宝箱に移行できますね。では、回しちゃいましょう。あ、これですね。確定演出ですね。よし。こちらですね。こちらを使って星4のポルカを交換しちゃいましょう。ここですね。よし。ワンキャラ目ですね。こちらを交換しちゃいましょう。これは、配布のランプちゃんなんかと一緒ですね。バリアを張るやつですね。あれ単体だとちょっとイマイチだったりするんですけど、複数キャラクター持っていけばそれなりにガードできるのかなって感じにも見えますね。よし、交換しちゃいましょう。よし、OK ですね。では、収集クエスト回していきましょう。まずはこちらの下の月属性の方から回りましょうかね。今回もこちらのチケットを集めていきます。まずはいつもの星4スタメンで回してみましょう。途中までオートですね。行きましょう。最後にとっておきを使いましょう。よし。これですね、腹ペコですね。このちょっとカットするバリアっていうのがいまいちこの利便性っていうのがわからないんですよね。どの辺ま、どういう感じで戦えばいいのかっていうのがちょっとわからないですね。お、なんかやってた。状態異常もやっていくんだな、これ。よし、ちょうどとっておきを1ぐらいまで貯められますね。よし、ここですね。そうだな、まずはフレサポのりょうさんから使っちゃいましょう。ここがいいかな。ですね。これは僧侶ですかね。よいしょ。あ、リカバリーか。大回復とリカバリーですね。で、なぜかいつも通りですね、腹ペコの解除がついてますね。よし、使ってみましょう。あ、よく見ると寿司だ。無駄にリアルなバーベキューですね。よし、もうちょい貯められるかな。ポルカのスキルも使っちゃいたいですね。お、混乱をやっていきますね。もう結構固めですね、敵ね。これなんかの伏線ですかね。な感じも見受けられますね。これ注意ですね。よし、ポルカを使ってみましょう。どんな感じのスキルなんでしょうか。まさかの司会者でしたね。ドロンコではないんですね。よし。
最後、小弓ちゃんで決めちゃいましょう。一応魔法攻撃は効きますね。てな感じの個性的なスキルがまた増えましたね。よし。周回はそうだな。やっぱり属性でガチガチで固めた方がいいですかね。道中沈黙なんかもやってくるみたいですね。まあ結構月属性と陽属性は相性問題もあるので、こちらですよね。土属性ガチガチで回るのもありですね。こちらの超級チェックポイントへたどり着けもやってみましょう。続いて星5のフルメンバーで回してみましょう。行きましょう。今回ココアちゃんもいますよ。行きましょう。ここも途中までオートです。意外にダメージ通りづらいのかな。あ、これですね。金縛りとか状態異常もやってきますね。シャニコちゃんがいてちょうどよかったですね。よし。ちょっと残っちゃいましたね。やっぱちょっと固めですかね。はい、治りましたね。ちょうどいいですね。よし。では2連発いきましょう。こっちですね。小夢ちゃんのところ、小夢ちゃんのところを小夢ちゃんに変えちゃいましょう。よし。よし。では、取ってき使ってみましょう。こっちからですね。かわいそう。攻撃スキルなんですね、これね。お、まさかの撃てる。なるほど。ちょっと面白いスキルですね、これ。なんかカンナさんで見たことあるようなスキルですね。よし。回していきましょう。よいしょ。まあ、これは勝てるでしょう。よし。もう一発撃ってみましょう。マジックディフェンスのダウンか。ってな感じになってます。ちょっと敵が硬いかもしれませんね。これは構成はよく考えた方がいいですね。今回はこちらのボックスガチャ形式なんでお間違いなく。